ひらひら焦りまくり朝一番の運動会だ。おいら寝坊すけ AKIO 間に合うか滑り込めほら教室あと一つトゥルル今日休校大学時代の思い出なんてもうと言ってんで勉強なんかちっともやってなんかいなかった。北円座はやったらかったるい悔いなんて全く持って残ってないけどこんなことって何もんだ君懐かしむ人よ。WC トイレに入り懐かしい高校の頃思い出しお風呂に入るとふと中学生の頃が頭よぎり部屋でゴロゴロしながら小学生だった昔考えてるタバコふかし過去なんて何も役立たない年寄りの寂し紛れたい家を出て駅へ向かう道何個あるか数えよう犬の道クソクソ1個2個3個うんこだらけのこの道路ふんほんとそんなことばかり考えて今まで待ってこのままでいいのかさてあんなことこんなこと疑問に持つと